2023年中古車8気筒エンジン最安値ベスト10。10位 BMW6 シリーズ、9位キャデラックエスカレード、8位アウディ S5、7位クラウンマジェスタ、6位クライスラー 300C、5位レクサス LS600H、4位日産プレジデント、3位アウディ A8、2位レクサス LS460、1位ベンツ CLS。一度は乗っておこう8気筒エンジン。